天才ピアニストの深夜おでん。どうも皆さんこんばんは。こんばんは。ABC お笑いグランプリ2023ファイナリストの天才ピアニスト竹内です。私もだと思います。マスミです。ありがとうございます皆さん、はい。昨日のラジオではですね、結果が出てるにもかかわらず、はい、結果が出る前に収録したものでございましたので、どっちなんだ、うん、どっちなんだという不安を残したまま終わったんですけれども、はい、無事決勝に進出させていただきました。ありがとうございます。いや、こっからですからね。いや、よかった。とりあえずね、本当に、はい、とりあえずというか、まあ嬉しいですよ。これ嬉しいですよ。もちろん優勝狙ってますけど、決勝に行けることが当然だ、はい、当たり前だとは思ってませんので。もちろん、はい、言っときますけども、12組発表されるときに心臓がちぎれるかと思いましたからね。結構呼ばれるの遅くて、うん、9組目ぐらいに呼ばれたんですけど、いや、あかんで、9組目はほんまにもうやめたって。あれ、しかも、まあ、別に、うん、その女性が多いどうこう関係ないのかもしらんけど、うん、ちょっと女性が多いと感じたので、うん、あ、ないかもってなったな。そうですね。まあ賞レースもやっぱりテレビ番組ではあるので、あんまりね、テレビショーですから。そうです、そうです。やっぱりファイナリストっていうのは本当にうん、バランスも良くないとあかんっていうのはあるんで、それはほんまにね、あるんですよ。それもちろんね、一番受けた人、はい、受けたもん勝ちで通っていくっていうのは本来あるべき姿なんですが、はい、それはね、でもほんまに仕方ないことで、そうなんですよ。特にそれは分かって出ないといけないんですよ、ね、うん、一種格闘技というか、そうそう、ピン芸ね、ピン芸あり、うん、コント、はい、漫才何でもあり、歌ネタでも何でもありですから、はいはい、その中でやっぱバランスをとって、オール漫才になってもあれやしとか、オールコントになっても、はい、ピン芸にまかりになってもとかね、そうそうそう、いろいろあるんで。だから我々も受けたからって、受けて落とされてもね、へそを曲げちゃいけないんですよ。そう、賞レースっていうのはそういうもんだから。だからね、もう何年も何年もね、はい、あんだけ受けたのに受からんかってって、うんうんうん、ずっと言ってる人は、うん、学びなさい。潜りです、そんなやつは。いますけど、たまにね。そらそうや、そらもう出んとこかな、やないねん。わかるよ。で、うん、わかるよ、わかるよ、そら悔しい気持ちはわかるよ、そら受けたのに、じゃあどうしたらいいんだっていう人もいますけど、ね、じゃあそれダントツやったんかっていう話ですよ、うん、そういうことです、そういうことです、うん、ね。まあ我々はね、そうで、私らが呼ばれた時点で米田ちゃんまで呼ばれてなかったんですよ、うん、はい、で米田受けての私見て、うん、米田も受けてたで、ほな米田も呼ばれるで、うん、ってことはもうやばいやばいってなって、そうやねん、そうやねん。いや、私は呼ばれてたから、うん、私は小田上田さんも受けてたから、受けてた、小田上田さん、米田は、はい、はほぼ確定やろな。結構受け取ったんすよ。で、まあ、自分たち的にも感触は悪くなかったから、悪くなかった、呼ばれてもいいやろなと思ってたから、うん、ちょっと待って待ってって、うん、女ばっかりじゃないかそんなこと絶対せえへんし、うんうんうん、バランス的に見てもね、うんうん、そらそうですよ、そらね、うん、まあ、女の上限を決めてるわけではないともちろん思いますけれども、うん、そういうのもありやし、去年はね、はい、ファイナリストが発表の時、うん、アベマで発表だったんですけど、はい、一発目です。一発目で12組中1組目天才ピアニスト、わあ、去年もまあ行っただろうな、うん、行っててほしいなという感じではあったんですけど、うん、もちろん不安じゃないですか。ただ1組目で呼ばれてるから、もうあと2個2個で11組せやで、あと誰なん、おめでとうっていう、ほんま、なあ、あぐらを縛り上げたんだ私はどういうこと、あぐらを描くの向こう側、あぐらを描いた上で縛り上げた、いやいや、そうやね、グッとなったよな、もう余裕っちでね、いやいや、あれは全然違った、去年と。今年は9番目ぐらいまで呼ばれなかったから、今年トップで泣いてたもんね呼ばれたダブル東さんはホッとしたやろな。いや、そうやと思います。やっぱ一発目に呼ばれる組っていうのはラッキーな。でもね、私今年の、まあ去年そうだったと思うんですけど、はい、今年を呼ばれるとしたら後半だろうなって、なんだかシックスセンスで思ってて、はいはいはい、だから前半呼ばれてない時はまだ大丈夫、うん、まだ大丈夫って思ったんですけど、さすがに9組目は遅かったやろ、うん、うん、あかんってなる。いや、私もね、うん、5過ぎるぐらいまで呼ばれてなくても、はい、大丈夫だ、うん、私は信じてる自分のことって思ってたけど、うんうんうん、それでももう8ぐらいからは、あ、こうやって無理になる時が来るんだ無理になる時、だから受からなくなる時、ね、NHK 行かしてもらったりとか、はい、YTB もね、本選行かしてもらったりとか、いろいろ W も決勝行ったりとか、ね、はい、息を止めずにこのまま行こうと言ってるけども、いろんな賞レース決勝出させてもらったけど、あ、はい、こうやって、はい、呼ばれなくなって、はい、衰退していくんだ、
己の衰退まで見えた。見えた。ああそうですか。こうやって今こんな高鳴りがギンギンやのに、はい、呼ばれなくなる。はい。あ、もう天才ピアニストいらんねんな。そういう時期が来たんやって。いや松井さん、すごいあの一瞬で思い詰めてたんですね。5組以降9組未満までの間に。ああ終わった。私たちの時代はもう来ない。そうやね、ありがとうございましたお笑い会。だって反応も良かったし自分たち的にもね、いけてたら嬉しいなと思ってたけど、でももうそういうんじゃないんだって、まあ、そういうのも実際あると思うんですよ。いやそれは昨日もいや行ったなと思って落ちた人いますよ、はい、いっぱい、ね、結構みんな受けてたから、だから体感通りではないことは分かってるけれども、はいはい、あここで波が終わったやっぱね、あんねん、その波ってね。やりますよ。賞レース、その芸人人生の中での、賞レース決勝に残れる時期っていうのが。そらありますよ。で、フレッシュさとかね。そう、急に止まんねん。はい。おカップじゃないですよね、今あなたは。大日如来さんのご縁が切れてるねみたいなことじゃないですよね。文殊菩薩さんとな、大日如来さんが相性がいい。うん。今、ガチャ。パワーと知恵で。いや、今年来るから、ね、もうサルトシさん勢いがあってな、気が強いから。でも結構真面目なとこもあってね。その点、ウサギさんはね、ウサギちゃんはね。それのやり口じゃないですよね、今。別の話ですよね。別バナ。あ、よかったですよ。別バナみたいにやるんで。そうなんですよね。だからどんなにそのね、我々、こんなんさ、この業界って別にどんだけ頑張ってるって関係ないじゃないですか。はい、ね、他の人よりネタ作ってるとか、はい、他の人よりネタ合わせしてるとか。関係ない。毎日ラジオ更新してるとか関係ないんですよ。そうやね。ね、その日、その瞬間面白かったやつが一番偉いっていうね。そう。その中での戦いに負けるっていうのは非常にショックなことですからね。そうやね。みんな。関係ないからな、どんだけやってきたら。正直、ABC の最終予選に残ってる芸歴10年目までの皆さん、はい、全員自分たちなりに頑張ってはるし、うん、面白いし、うん、さあないと言っても過言ではない。うん。だその中で、12組44組いたんですよね昨日、うん、12組狭きもんでした。いやそうですよ、受けたのになってもほんまにあるからな。あるでしょうね。でもこれはほんま賞レースだけじゃないもんね。はい、劇場のバトルとかでもそうやし、うん、そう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 、受けたのに落ちる落ちるとか順位が低いとかそんなのも、ね、でも経験してますからね。だからその波が止まったと思ったその時でした。止まったと思ったその時、山里さんが名前呼んでくれて、そうほんまにね、何視界が狭くなった。危な、息吸えてへんやん視界が狭くなってる、周りからさーっと、うん、マスミの視界が狭く、はい、危ない危ない、これで賞レースいろいろ決勝行かしてもらう時期が終わって、早いって早いって卒業、めっちゃ短い、去年の5月から、うん、もう今年のもう THEW までで終わり、はい、終わりまあまあ、うん、でもそんなもんすけどね。そんな長いことを折れるわけじゃない、何回も何回も見てないねん、視聴者さんも。新しい芸人が見たいねん、そういうのもやっぱちょっとだけ思うよな。あると思いますよ、全然その天使木村さんじゃないですけども、あると思います、あると思います、うん、あると思います。ただ我々賞レース出ててやんな、やめたえ、あんまりやったら怒られるかと。あ、なるほどな。あれはやっぱ名作ですから全員口ずさみたくなるんですけどね。そうそうそう、いやそうです、ファンの方はね、そら天才ピアニスト決勝優勝してほしいって思ってるけど、どう、我々のことを知ってるぐらいのレベルの人やったらまたこいつらおるやん、もうええって、うん、って思ってる人も絶対いてるし、そうですよ、特に女性芸人って男性芸人に比べたら少ないですから、他の女性芸人を特に推してる方たちはこいつらがおるから、うん、自分が推してる芸人が上がれないんだといったような、嫌な目線、人を恨むことしかできない性格になってる人いてると思う。あ、そうですか、うん、で具合悪いですねそれはね、うん、でもそれ、そのためにもね、私たちが今年卒業したらよ、もう ABC お笑いグランプリを優勝して、そうだからパッと卒業したよね。卒業さなんかもうあんま長期戦に持ち込んでダメです、ね、昨日も言いましたけどね、うん、10年目までまだありますけど、まだあるとか思ったらもう終わりなんですよ。来年再来年も出れます、正直、はい、ラストイヤーなんかガチガチになってね、うまいことできません。そうやで、我々みたいなものはラストイヤーやねんで読みたくないな、どれも読みたくないです、本当に頑張りましょう、うん、どれも、はい、そして M1 グランプリ、はい、キングオブコント、はい、そういった全国大きい大会にも挑んでいかないといけないっていう。ボチンコ YTV も始まるからね。うわー、ほんまやね、ラウンド1だから、ほんまにさ、うん、YTV はラウンドからテレビで放送あるやん。そうです。去年は我々ラウンド3で
一応決めましたけど、あれね、早く決めたいね。ね、心臓に悪いね、特に大阪勢だけっていうギュッと狭められたあれやから、もう早く行きたいですね。でもまあ漫才やもんね、あれは漫才ですからね。また全然違う大会ですよね。そうそう、漫才って決められてるから。そうです、それはそれで痺れますね。でもね、小道具出したのかな、カツラかぶっていったのかな。うわ私の女性役やる時の史上、私がもう小道具みたいなもんやんか。あ、よく言った、真澄ちゃん。うん、まあ小道具、いろんな使い方の小道具ってことですか。そうそうそう、ありがとうございます。それは揺れたり揺れ動いたり、滑らかな動きをしたり歯をゼロ本にしてみたり、目を寄せてかぶいてみたりね。そうそうそう、いろいろできるんだから。これもね、黒目を四方八方にあったりいやそうですよ、今年はもう本当に漫才とかコントとか有点と両方頑張らんと、はい、ダメですね。ほんまに NHK と W を出なくてよいということですから。そうです、そうですよ。少しね、気持ち的には去年よりは楽ではないですけど、ちょっとだけ安定しますので、その思考回路がシンプルというかね、はい、ですよ、うん、ね、頑張りましょう。本当に皆さんも応援よろしくお願いします。はい、で頑張りましょうやな。その前の歌詞は何とかじゃなくてやろ、だから頑張りましょう英語どんな時もでそこまで分からない素人ラジオやないやろなじゃあ歌ってみよう。いやいや、なんで歌わなあかんねん、知らんわ私それ。頑張りましょうしか、素人ラジオはな、多分歌おうのも嫌がんでああそうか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 、そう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 、口分からへんかったもん歌う。そうやな、その見切り発車でやる勇気ってプロしか持ってない。そうそうそう、分かるこれはすごい技よ、みんな。そうそう、歌ってるやんって一見思うかもしれんけど、うん、これもう歌詞分からない、鍛えられたプロの技なんで、ね、そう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 、みんな危険やから真似せんようにね。おやすみ。チャンネル登録ってした方がいいもんね。うん、私やったら登録するかな。私もすんのよ。登録してみたらどう？どう？